ここ、はい、はい、はい、強い、強い、強い、はい、強すぎ、強すぎ、ルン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 。はい、どうも皆さん、こんにちは。中央道工芸室、名前を覚えて帰ってください。ということで、今回ですね、フェスゲン、最強赤パーティーをね、皆さんにご紹介したいなというところで、まあ、この玄関強に合うね、こう、バランスのいいパーティーをね、紹介したいなと思います。それがこちらです。ドドン。シュガーと四季ですね。はい。なぜかと言いますと、まあ、この間10連勝、達成した時もそうなんですけど、やっぱりね、ディフェンダーを入れることの重要性が、まあ、今の環境めちゃくちゃ合ってるなと。いや、本当にいないんで、こう、一人連れてるだけでね、いいのかなと。で、例えばこう、カイトとかいたら、ね、たくさんいたら、ディフェンダーたくさんいたら、こう、四季出せばいいんで、まあ、このフェスゲンの中ではこの二人がツートップなんじゃないかなと僕は思いますね。はい。やっぱりね、今結構多段の攻撃が多いんで、そういう時にこのシュガーの特性でね、敵をおもちゃおもちゃ状態にするんで、これはなかなかぶっ刺さるんですよ。で、彼女の強みとしては、やっぱりカウンターを持っている、このスキル。で、カチ割り人形もすごく遠距離で吹っ飛ばしなんで、これも優秀なんですよ。で、ドフィーのスガキも吐かせますし、で、かつ、割合ダメージが効かない。だから、キッドって結構赤犬怖かったりするじゃないですか。なんで、それを言うのがないんで、めちゃくちゃ優秀なんですよ。彼女は。実はね。あんまり使ってる人いないんですけど。で、四季はもう言わずと知れたね。本当にもう、最強の一角かなと思いますので。はい。ということで、今回3戦分用意してきました。ほぼ、シュガーの動画となっておりますが、ぜひ最後まで見ていってほしいと思います。それでは、第1戦目から、どうぞ。さあ、ということでやっていきましょうか。第1戦目、シルラーバークステージね、行きましょう。黒ひげが、まあ、いたんですけども、まあ、ダブルディフェンダーでもいいかなと。一回もう抜いちゃえば、じゃあもうこっちの勝ちなんでね。本当に。ずっと守りきれるんで。いけんじゃん、マジで。偉すぎ、マジで。いや、こわ伸びがエグいな。マジか。オッケーオッケー。じゃあ、やってんねえ。ナイスカムセアリー。オッケー。これ見えない角度からの、見えるかな。よしこれでね、防具上がってくんでね。いや、やっぱこういうのがいいんですよね。ちょっと見えへんところからガカってこう。まあ、あいつのそうですね。あれも一緒なんですけど。これ塗っとこうか。しっかり溜めたんで。あ、ちょっと溜めてくれてね。オッケーオッケー。じゃあ、あ、やばいやばい。あれやばか。あれはかわいそうだけど、俺何もできへんわ。ふぅ。ここ。あれ、俺のカチ割り人形が。いや、返すかったね。終わり。よいしょ。その無駄回避は見逃さないよ。ここ。はい。ワン、ツー、あ、うまい。ここ。あれ、俺カウンターは？あ、危ねえよ。そうそう。その多段はね、ダメなんよ。僕に。オッケーオッケー。どうしようかな、どうしようかな。ここ。よいしょ。強すぎ、マジで。おろびもお茶の子、サイサイとは。いいね、いいね。いいね、いいね、いいね。ナイス、ナイス、ナイスすぎる、マジで。うますぎ、うますぎ。いいね。いやね、こっからのダブルディフェンダー、マジもう敵からして地獄ですからね、ほんまに。怖くない、怖くない。ナイス。よいしょ。防御曲がっていくよ。いやー、それはやばい。いや、それはもう、それ、面白い、そのゲームしてて。ね。聞きたいんやけど。それ面白い。ちょっと待って。理不尽すぎる。それはあかんわ、マジで。くぅー。まあ、閉めようか、じゃあ。オッケーオッケー、裏ドリーム行ってくれてる。まあ、あれは成功するか分かんないですけど、まあ、大丈夫っしょ。こっち守れてる。まあ、ギブースなんで、なんとか耐えて、耐えて、耐え散らかして。さあ、これどうしようかな。ワン、ツー。やばい。速攻発動でよかったな、ザンパ。返してください！ザンパ！うわーくー！その打ってる間それはエグいな。どうしようかな。逃げて、逃げて、逃げて、逃げて。ドン！いやー、逃げれんのかい、これマジで。これさ、無敵スキルでいいと思うわ、ほんまに。よいしょ。危ない、危ない。耐えた勝ち、耐えた勝ち。よい。ここ、ジャンパー！ナイス！いや、マジで！さあ、ということでやっていきましょうか。またしても、ダブルディフェンダーというところでなんですけども、まあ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 ね。カイドウがしっかりね、
シーハタにたどり着けるようなサポートを僕がすればいいんですよ。なんで、ここ取ったら、やばいやばい。ここいいよ。よいしょー。あれ、え、マジで寸止めどうだ、あ、そこどいてくれるん、オッケー。ぼちぼちやろ。はい、一発、二発、三発。はい、使った。ドン。オッケー。なに、あ、そっか。これで回復しちゃったんか。オッケーオッケー。石化で回復やもんね。いいよ、それ、まあいいや。回転任して。俺こっち貯めるわ。危ない。一発、二発。危ない。マジ。危ない。ここ!よいしょ!そしてここ!俺のカウンターどこ行ったの?ここ!はい!はい!はい!強い強い強い!はい!強すぎ強すぎ!ルンルルンルルン!ちょ、待って待って待って。そ、そっちじゃない。カムサリ!来る!オッケーオッケー!マジで強すぎな!おい、ちょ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 、待って!待って待って!ここ!いろいろ引いてこい!当たらず。どれも当たらず。はい、はい、はい、どう?よし、何が起こってる、何が起こってる?あっちか。ハンコックか。いつの間に俺は石化させられた?あ、これ任せいいね。ナイス!ここ。追いかけろ!あ、無理か。いや、マジ、ハンコック多い。ちょっと待ってよ。まあいいや、溜めとっていいや。まあ結果的にこのダブルゲッターが、アタッカーか、アタッカーじゃあは、ディフェンダーがいいんですよね。ここ。よいしょー。いなしといて、はい。はい、はい、はいと、通常が強い。多段はダメよ、僕に。オッケーオッケー、超過しといてね、じゃあ。あ、マジ?オッケー、危ない危ない。危ないね。よかったよかった。任せろ。オッケー。強すぎな、マジで、ロジャーも。いや、させっかよ。いや、させてしまうかも。いやマジで強いよな、このカチ割り人形。めちゃくちゃ伸びるから、なぜなら。ルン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 。あ、やばい、ちょっと、ここ。カウンター。あ!ここでしょ?ホーインでしょ?あれ?あれ?俺ホーイン今ジャスカならへんの?マジで言ってる?ちょっと待ってな。じゃああっちは無理やから。大丈夫。俺がいる。よいしょ、当たっていく。オッケー。ありがとう。干渉。強すぎ、マジで。いやー、やっぱこのカイドウ見てくれて本当に心強かったですね。さあ、ということで、3戦目はね、ちょっとステージを変えてね、さすがにスリラーバッグ連戦やと面白くないんで、変えましたと。右、青。何これ、何だろう。ああ、そういうことか。さあ、取ってもらって、しっかり守っていきましょうかね。一発フォロー行ってこうか。レイリー、絶対する?よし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 。当たっていく。いや、当たってないか。今、振動したけどな、ガチャかかって。マジだ。さあ、下任して、上守ろうかな。攻めたいでしょ?行ってきていいよ。さすがにフォロー行くか。いや、あれやばいよ。降りられへん、降りられへん。どういうこと、どういうこと、どういうこと、どういうこと。よいしょ。よいしょ。強すぎな。さて、さて。取ろっか。あ、でも無理やな。ペロスペロが来たからな。厳しいよね。まあ、2、3をしっかりキープしといて。はい、ワン、ツー、ドン。オッケー。通常が強いんでね。まあ、後部でいっか。後部でガウガウ。こっちもいるぜ。危ない。来たか、こっちまで遠征しきねえか。ちょっとあかんな。引くか、一回。危ない。肉回収しといて。それをジャスカイの的やで。あ、でもやられてる。
まあブーストいなしてるんでね、ここは。オッケー。おお。ジャスカされるかなと思ったけど。ええー、マジで今解放したっけな。飛剣に任せようか、ここは。ここ、よいしょー。おいしい、おいしい。そう、狙いはこっち。そっちじゃない。こう、そうそう、ここ、ここ。いや、でも裏と言ってんのか。くぅ、どうしようかな。いい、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 取ろう。うわ。オッケー、ナイス。この応援、これを、俺を。で、ここ。やばい。うすよ。やばいね。強いとこ出たね。ここ。いや、こうなった。貴重なカウンター使ってしまいました。よっしゃ。行ってこいや。当たっていかない。何が起こって、何が起こってる。いい、失礼、失礼、失礼。じゃあ、失礼、じゃあ、失礼。こっち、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 こっち。あげる、あげる。欲張らないよ。確実に勝とう。もう買ったもんだって、これも絶対に。よいしょ。はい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 。はい、ありがとう。シュガー強いわ。普通に3分耐久できるからな。ナイスでした。はい、ということで、動画参戦いかがだったでしょうか。シュガーめちゃくちゃ強かったなと、今の関係でもバチバチにやれるところがお見せできたんじゃないかなと思います。まぁ、ちょっと式に関してはね、シュガーが強すぎるがゆえに全然出せなかったんですよ。ほんま、ちょっと申し訳ないんですけども。まぁ、でもほんとこのパーティーいいですよ。フェスゲンの中で組むんだったら、すごくおすすめのパーティーとなっております。はい。で、まぁ、式の活躍はまたね、なんか本日の一緒とかで、ちょっとあればね、お見せしたいなというふうに思ってるんでね、ぜひ楽しみにしていてください。ということで、まぁ、ちょっと他のキャラで、例えば、そうですね、言うところで言うと、まぁ、赤サボゾロなんかはまだまだガチガチやれますし、まぁ、どっちかというと赤サボの方がね、優秀なところあるんですけれども、まぁ、アタッカーはね、不要なところがあるんで、ちょっとディフェンダーをね、推奨していきたいなと思います。はい。で、これからね、青、緑とご紹介もね、やっていくんでね、楽しみにしとってください。ということで、今回はここら辺で終わりたいと思います。お相手は、千代田光輝でした。それでは皆さん、さよなら。